過去最大の 7.8 兆円、子ども家庭庁がぶち上げた予算要求にネットが荒れています。魚物命を守るための賛成論、中抜きを疑う反対論、そして私たちの税負担への影響、命を盾にした巨額予算は本当に未来を救うのでしょうか。朝日新聞によると、子ども家庭庁は2027年度の概算要求で設立以来最大の約 7.8 兆円を求める調整に入りました。前年度を約3200億円も上回る規模です。高市政権が掲げる補正予算依存からの脱却により、従来なら後から計上していた費用も一括で盛り込まれる見込みです。一方で既存の補助金については約130億円をカットします。この桁違いの要求額に、5チャンネルでは驚きを通り越して怒りの声が殺到しました。これまで目立った成果が見えていないことへの不満が爆発しています。舐めてんのかよ、税金泥棒。いい加減しろ。何の成果も出せないんだから解体しろよ。何も結果を出せてない無能組織。結果を出していない。厳しい言葉が並びますね。さらに 7.8 兆円という天文学的な数字を前に、私たちの税金はどうなるのか、財源を不安視する声も相次いでいます。何が財源がないだよ。ここにあるやん。ここ潰せば、即消費税ゼロにできるぞ。もちろん全額が新規事業に使われるわけではありません。大半は既存の手当などに充てられるのだから削れないだろうという冷静な指摘もあります。予算の大半は児童手当と保育費への補助だよね。どっちも削れないだろう。事実関係を確認しましょう。今回の概算要求で目玉となっているのが子供の自殺対策です。小中高生の自殺者数が538人と過去最多を更新した事態を重く見て重点的に予算を配分します。具体的には学校や医療機関、警察で作る協議会向けの新たな交付金を創設、都道府県や政令指定市が設置する自殺危機対応チームの費用などにも充てられます。子供の命を守る。そう言われると誰も反対できませんよね。ただその対策のやり方については手厳しい疑問が投げかけられています。自殺対策って何すんだ？広告代理店に横流しかね？自殺対策って特に何度連絡も来ない電話番だろう。73。あの当番やる方がしんどくて自殺しそうだったよ。電話相談や交付金ではなく、もっと根本的な原因に切り込むべきだ。そんな実体験を伴う意見も少なくありません。自殺防止なんて下記の SNS 禁止以外ないだろ。自殺が増えてるのは女子中高生で、原因の多くは学校ストレスや SNS ネットトラブル、子供のネット利用を禁止すれば終わるので、金は全く必要ない。いじめの温床になりがちな SNS や学校の環境そのものを変えないと意味がないというわけです。いくら立派な組織や交付金を作っても、現場の子供たちに届かなければどうしようもありません。そして湧き上がるのがお決まりの利権化への不信感です。新たな制度が単なる中抜きの温床になるのではないか。そんな辛辣な憶測が飛び交います。かけた費用の効果とか一切継承しないからな。大義名分掲げてチューチューつかまつ放題。子供のためと言いながら、子供の将来に借金を残す中抜き事案。私腹を肥やすのは誰？子供のためという絶対的な大義名分。それが特定の団体を潤すための隠れ蓑になっているのではないが、行政への根深い不信感が透けて見えます。だからこそ余計な組織を作るくらいなら、直接家庭にお金を配れというシンプルで強力な解決策が支持を集めているのです。児童手当を月5万にしても予算は10兆だぞ。もうダイレクトに児童手当配った方が効果あるだろ。子供の数に応じて加算方式で、1人目1万、2人目3万、3人目以降8万でも 7.8 兆ありゃいけるだろ。全く無意味な子供家庭庁いらん。必要なのは子供家庭庁につけてる予算を全部教育予算に回すことだろう。日本の教育力が相当低下してるよ。教師の質や教育現場の充実、子供を強く育てることが一番重要。甘やかしすぎなんだよ。行政の管理コストや中間搾取を嫌い、教育現場の底上げや現金給付を望む声。これは日々の生活負担にあむ多くの人が共感するポイントかもしれません。設立から数年、国民はすでに目に見える結果を求め始めています。やってる感だけで超単位の予算が動くことへの警戒は当然の反応と言えるでしょう。7.8 兆円という過去最大の要求。これが本当に子供たちを救う命綱になるのか、それとも巨大な利権の塊で終わるのか。あなたはこの税金の使い方をどう思いますか？ぜひコメント欄でご意見をお聞かせください。